カーをやってます。ハンドルというか、隅の中、隅釜の中にやります。はい、隅釜で焼くことによって油を落とします。はい。で、ジューシーで、中にギュッと旨味を取り込めたジューシーなチキンが出来上がります。骨がついてませんから、カットです。で、一口大にカットしてますから、食べやすい大きさです。ぜひとも注意ください。今、新メニューでこのタンドリーツッカーの丼のエベレスト丼っていうのをやりました。たくさん入れたチキンを盛り付けて食べてます。ぜひとも注目ください。